おはよう、お母さん。今日もいいお天気なのだ。日差しがとっても爽やかなのだ。はい、朝ごはんを持ってきたのだ。お母さん、よかったら今日は外に出てみるのだ。外の風に当たるときっと気持ちいいのだ。ねえ、お母さん、どうかな？ええ？お前のせいだ。お母さん。全部お前のせいだ、畜生。お前さえ生まれてこなければ、畜生、畜生。お前のせいで全てが狂った。私の人生はめちゃくちゃだ。あの家を返せ。私の幸せを返せ。死ね、死ね、死んで謝れ。どうして生まれてきたんだ。ふざけるな、バカ野郎。はう、う、しくしく。全部、お前のせいだ。しくしく。お母さん、朝ごはんここに置いておくのだ。またお昼に来るのだ。しくしく、えぐえぐ。はあ、はあ、はあ、小太郎くん。メタン、愛してるよ。愛してるんだ。いつまでも君と二人きりで暮らしたい。この部屋の中でずっと君だけを見つめていたい。他には何も見たくないんだ。だって他のものはみんな醜いから。メタンも僕のことだけをずっと見つめて愛しておくれ。大好きなメタン。可愛いメタン。好き、好き。メタン、僕の天使。僕のすべて。小太郎くん、私もあなたのことを愛しているわ。ずっと二人きりで暮らしましょう。ねえ、小太郎くん、仮の話なんだけど、もしも私が妊娠したって言ったらどうする？なんだって？妊娠したのか、メタン。違う違う、あくまでも仮の話だよ。ちゃんと薬は飲んでるし、妊娠なんてするはずがないよ。くそったれ、ヘドが出るぜ。人間の体から人間が出てくるなんて気持ち悪い。汚い、不潔だよ。僕にはそんなこと耐えられない。メタン、もしも万が一君のお腹に子供ができたら、生まれてくる前に二人で首を吊ろう。僕は君と美しいままで死にたいよ。この腐り切った世界を見下しながらね。そう、だね。その時はそうしましょう。ありがとう、メタン。僕の気持ちを分かってくれるのは君だけだ。愛しているよ。うん。私も愛しているわ、小太郎くん。